今のなんすか。今のホイッスル。ホイッスル出たよ。え、ホイッスルもできるんすか。できますね。さっきあんな低いの出してたのに。この番組は今日のスポンサーのセクションだ。はい、皆さんどうもこんにちは、マイスクリーム講師のデスノリ様でございます。今日はちょっとこの辺に今なんかモザイク的ななんかがかかってたりとか、僕がアップになってたりとかなんかするかもしれないですけど、今日もですね、ゲストの方をお迎えして動画をお送りしていこうと思っております。どうぞ。パスコードの有馬恵美里です。イエーイ。まさかの。ありがとうございます。ありがとうございます。そう、まさかのね、あの先日あーもうめっちゃ赤かった先日あの動画を取り上げさせていただいたパスコードっていうアイドルグループですね、はい、うんうん、がありまして。あ、どんなグループなんですか、ちなみに。まあメタルコアとか、はいはい、ポストハードコアとか、はいはい、それにこう電子音が混じり合ったような、うん、そうですよね、音楽性。そうなんですよ。なんかいろいろ混ざってる系の、いろいろで結構ちゃんと激しいっていう。この間あの動画上げたんで、ぜひそれもチェックしていただきたいんですけど、その中でスクリームを主にご担当されております、はい、いろいろ動画撮っていきたいと思うんですけど、ひとまず、まあ、この間もね、パスコードの、ご紹介だとかさせていただいたものの、ものの、まあ、よりね、皆さんに、パスコードの魅力。魅力。いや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 。マネージャーさんしかいないけど、けど、皆さんに、お届けしていきたいなと、魅力をね、お届けしていきたいなと、そう思っておりまして、はい、で、僕も今ちょっと勉強中なんで、まず1本目、リアクション動画、撮っていきたいと思います。やったー！本人シリーズ。本人シリーズ。そうなんです。本人のリアクション動画って珍しくないですか、うん、珍しい。あんまないですよね。やば。究極の。やば。やば。やば。ただただ。やば。自画自賛とかって OK なの？全然 OK。もう違う人として見てください、もう。あ、ちなみになんか、12月21日になんか新作リリースみたいな話を伺ってるんですけど、リバーブレイトっていう EP が出ます。お、素晴らしい。ぜひ皆さんチェックして。はい、見てください、ご本人お迎えしての大変貴重な回となっておりますので、ぜひ最後までご覧ください。今回ですね、ご紹介させていただくというかリアクションを取っていくのがこちらです。テレン、テイキングユアウトっていう曲ですね。おお去年ゼップ羽田、そうです、新しいゼップですね、はい、2021年に行われたライブの映像でございますけれども、はい、いや私、はい、8月に加入したんですよ、去年の。そうなんですよね。で、このライブ9月で、2回目のライブなんですよ。あ、私にとって。やば。そう。で、そんなことあります？そのシャウトボーカルとして、はいはい。まあバンドでステージ立ったり、パ、うん、スコードの前のグループのアイドルグループで、はい、いろんなとこ立ってきたんですけど、長いですよね。ゼップが一番でかくて、っていう2回目のライブ。思い出がある意味、ある意味詰まってる。そう。テイキングユアウト。じゃあちょっと聞いてきますか。はい、聞いていきましょう。早速ですけど。はい、お願いします。では行きましょう。そう、いきなり、いきなり2回目ですこれ、2回目。おいおいおい、ちょいきなり2回目ですかこれ、本当に。そう、めちゃくちゃ叫んでますけど、カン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 ボーって言ってますけど、いいですね。いきなり開幕エミリさんなんですね、これ。開幕エミリ、これ開幕エミリですね。開幕エミリです。世間一般でいうところの、はい、中域シャウトですか、エミリさん的には。中低域かな。中低域、あ、うん、いろいろあるんですね。そうですね、中域の中でもちょっと低いみたいな。うん、低いニュアンスを入れた中域みたいな。あ、さすがですね。細かくこう考えてらっしゃるんですか。考えてますよすごい、いきなり来たもんな。うわ、乗ってるわ。めっちゃうまい。うまい、普通にめっちゃうまい。私うまいんです。いや、うまい。いや、それも許される、許される。はい、言っても許されるレベル。堂々ですね。メンバーもめちゃくちゃなんか、うん、もう2回目のライブだったから、うん、すごい不安だったんですけど、はい、頼りになるんですよ。いや、もう全然見えないですよ。本当ですか。見えない、全然見えない。皆さん堂々と振る舞ってますよ。いやー、うわー、なんかこの、うわー、さあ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 、すごいすごいすごい、止まんない止まんない。頑張れ頑張れ。止まんない止まんない。滑らかですね。本当ですか。滑らかですよ。あ、これがいい、ね、お歌が上手な大神ひな子ですね。大神さんですね。大神ひな子、大田のお姉さんですね。大田のお姉さんです。さっきの激しい感じと打って変わって、そう、ちょっと綺麗な、美声が響き渡り、このコントラストいいですよね。皆さんお歌になるんですよね。そうですね、私も歌歌ったりするんで、ね、4人ボーカル。そういうことですよね。です。これ A メロかな？ A メロとかそういう概念はないんですよ、パスコードの曲に。確かに。
Z ぐらいまで行きますもんね。だってそれそのリアルに F とか出てきますよ。F メロ。F メロ。初めて聞いた。F ダッシュメロとか。ボリューミーですね。うまいんだ。いいですね。いいです。あ、いいですね。あ、でもここね、意外と歌いやすいんですよ。あ、意外と？BPM が速いから、うん、逆にその四分音符とか二分音符にワードが載ってるんで、なるほどね。遅いんですよ。なるほど。お、サビ。サビ。いやー、このメロめっちゃ好きなんですよね。良い、キャッチーですね。キャッチーです。あ、お。ここは掛け合いになってます。あの。こういうのもある。そう。掛け合いもあるぞと。掛け合いもあるんですよ。てか他のメンバーさんもシャウトするんですね。します。おお、何でもできちゃう。あのみんなできるんで、楽屋とかで結構デスボイスごっこみたいな。カオスや。で今掛け合いしてくれてたのが、はい、高島楓。はい、高島さん。はい、高島さんですね。サビもキャッチーですよね。うん。踊ってるもん。踊ってます。大変ですよ。この振り付けめっちゃ揃えたんですよ。もうそうですよね、うん、綺麗に揃ってますよね。いいですね、掛け合い。お、かっこいい。てか歌が上手い。歌唱力、歌唱力高い。めっちゃびっくりしますわ。うん、いいですね。お、入ってくる。シャウトゾーン。シャウトゾーン。スーパーシャウトタイムです。お、ここから。おお、おお、めっちゃ落ちてますけど、めっちゃ急に低くなりましたね。あれはローですか？あれはローですね。ローだよ。ローめっちゃローじゃないですか。めっちゃロー。で、これは私レコーディングしたことなくて、私加入前の曲なんですよ。あ、そういうことですか。で、その、うんうん、なんか音源では、はいはい、そんなにローを押し出す感じじゃなかったんですけど。あれ違うんですね。そう、違うんですよ。原曲ちょっと違う。なんか、はい、アドリブ。アドリブ大好き。アドリブ大好き芸人。2回目なのに、ローローローにしちゃって。で、終わった後に、おかしいですね。あんなにローで大丈夫でしたかみたいな。聞くみたいな。事後報告しちゃうみたいな。ここいいですよ。明るいですよ、まだ。うんうん。ここはまだ中域で。もう中域でちょっとまだ開けた感じですけど。これ下水道にこう、いや本当に入る感じ、突っ込んでってる。いいですね。ここなんか、あ、ここで雑巾をかけて。雑巾じゃないでしょ、これ。雑巾かけてる。雑巾をかけて床掃除してるんです。雑巾を捨てるんですよ。そういう振りなんですよね。そう、床掃除もできるぞと、うん、いいグループですね。そうです、いいグループだな。お、またちょっと転調して。そうですね、繰り返しますね、転調を、うん、どんどん。本当に飽きないっすね。おっ、ちょ今の何、はい、今の何ちょっと、はい、今のもう一回いいっすか。なんかやってましたよね、今。やりましたね。やりましたよね。中域、これ中域ですか。中域です。ですよね。これなんすかこれは、リッスンって言ってるんですよ。リッスン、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 リッスン。なんか、リとか、なんか、異形で、ローに入ることって、あんまないじゃないですか。ないかもしれないですね。ないかもしれない。おとか、うが多いかもしれないです。どっちかっていうと。とかね、でも、逆に、リッスンだからこそ、うん、ローにしてもいいんじゃないかっていう。第2弾。アドリブ。ルっていうアドリブ。第2弾。余裕ですね。2回目ですよ。2回目です。余裕です。いや、なんかガテラルみたいな感じですよね。うーってやつですよね。うーってやつ。音でっけ。めっちゃ音でっかいんです。音でかいんですよ。僕の3倍ぐらいあるんだけど。どうしよう。やめようかな、僕。ここね。ここまだこう、中域ですよ。中域が一番多いですね。多いですね。ね。やばこれ。早すぎでしょ。なんだこれ。うまいですね。うまいです。うまいですね。うまいとしか言いようがないです。うまい。マジで。ずっと踊ってるし。お。ああ、こんな高いキーを。いや本当高いんですよ。ね。普通のクリーンの部分も。
四つ打ちだ。ちょっと踊れますか。なに今のなんすか。今のホイッスル。ホイッスル出たよ。え、ホイッスルもできるんすか。できますね。さっきあんな低いの出してたのに、はい、これ、ちょっと待って、これって原曲もやっぱこうなじゃないアドリブやん。やったれ第3弾やん。やったれと、やったれと、やってしもて、やってしもて、後から大丈夫でしたかって聞いて最近のハマってるやつで言うと、はい、うん、ハマってるやつ、はい、ぜひこのホイッスルの後に、はい、マザッパーカーっていうのがアイドルですよね。遅いのよ、この感じ。もう飛ばしまくってるわけですね。そうですね。序盤から、加入序盤から。加入序盤から。素晴らしい。楽しくやらせてもらってました。何よりでございます。もう一回聞きましょうか。はい。ちょっとやばすぎるな。出た！こういう感じだ。あえぐ。イエーイ。えぐすぎ。かっこよすぎ。これはやばいわ。おー、ちょっと怪しい感じになってね。おー、おかえり、おかえり、サビかっこいい。いい展開ですね、今のね。めっちゃかっこいい。めっちゃむずそう。おっ、気合いでしゃる。おお、ここもちょっと掛け合って。そうなんですよ。いいですね。わー、うまいわー。素晴らしいな。曲もめっちゃかっこいい。めちゃくちゃかっこいい。めちゃくちゃかっこいい。素晴らしい。あー、すごい。すごすぎ。いや、素晴らしかったっす。本人の豪華な解説もありつつ、メンバーの方全員歌唱力高いですね。そうですね。マジで。あれなんですよ、うん、すぐ高い曲を高いですよね、この曲。なんか、はい、なんかこんぐらい出てきません、ね、なんか、うん、いいぐらい。日本人の歌姫って大体レぐらいで、うん、ですよね。なんですよ、レとか、まあ言ってレシャープのイメージですよ。そうなんですけど、うん、もうミとかファとか、ね、そうだからソとかあのシャウトもさせられるし、とんでもない技術集団、ね、技術集団、職人、匠です。匠コードとして、匠コードとして。この動画はあれですよね、パスコードのオフィシャルかなに上がっておりますので、上がっております。はい、あの概要欄の方にいろいろ記載させていただいて、パスコードテイキングニューアウト、パスコードゼップトゥール、トゥーターデントゥーニーワンゼップハネダトレイラー、イエーイ。あのこの後もちょっといろいろ動画撮らせていただきますんで、お付き合いいただけますでしょうか。よろしくお願いします。ありがとうございますって感じで、この後もあの見逃さずに皆さんチェックしてくださいということで、チャンネル登録まだお済みでない方ぜひお願いしますってな感じで、ありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。バイバイ。